こんにちは。本日は練習ドリル2をやっていきたいと思います。練習ドリル2では体重のかかり方が左足体重ということが基本になってくると思うんですけども、ここでどうしても練習しているとこのような形で右足体重になってくる人が多いと思います。ここで右足体重にならない練習ドリルをご紹介していきます。まず通常のように10ヤード20ヤードのアプローチのアドレスを取ってください。ここで右足のかかとを上げていきます。少し足を引いて、右足を一歩引いてかかとを上げていきます。つま先で支える地面についているかついてないか、もう左足で一本で立っているような感覚で練習をしていきます。はい、このような形で構えると右足に体重をかけることができません。なので右足に体重が乗ってダフったりトップしたりといったすくい打ちとかもなくなってきます。それでは実際に今このアドレスで10球程度ボールを打っていただきます。お願いします。はい、ありがとうございます。本日やっていただいた練習は体重移動に体重のかかり方についてをやっていただきました。単純な練習方法ではありますが、しっかりと左に乗ってインパクトを捉えてフォローを出していくといった感じが身につくと思います。ぜひこちらの方も30球程度練習をしていただけたらと思います。よろしくお願いします。